は右側です。ドアボタンを押してお降りください。乗車券、運賃は駅の改札口でお渡しください。お降りのお客様はお忘れ物のないようにご注意ください。ご乗車ありがとうございました。各駅停車、八戸行きのワンマンカーです。この列車のドアは自動では開きません。赤いランプが点灯しましたら、緑色のボタンを押してください。ドアを閉めるときは、他のお客様にご注意ください。各駅のお出口などについては、本当でご案内いたします。車内には、お年寄りやお体の不自由なお客様のために優先席を設けてあります。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定のため通話はお控えください。皆様のご協力をお願いいたします。次は二戸です。
ご乗車ありがとうございました。ワンマン乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。ワンマン乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。
です。